わかりました。ありがとうございます。別件なんですけども、昨日ですね、小泉議員がライドシェアに関して、政策提言を取りまとめられて、今日多分提言されるんだったと思うんですけども、これ例えば78条の2項の見直しであったりとか、来年度中のその法改正なんかを求めてだと思いますけども、この提言をどのように評価されているのかということと、あと、府市の案とこれの整合性というか、取り入れるっていうふうにやるのか、そのどういうふうな位置づけだというふうに捉えていらっしゃるのかということを教えてください。すいません、まだちょっと詳細見れてなくて、で、府市の案もまだ取りまとめをできている段階ではないのでですね、そこと逐一比較して今どうっていうのはちょっと答えかねるんですけど、僕らが求めているところ、特に前回出た協議のところでですね、やっぱりいくつかポイントがあったと思います。で、僕はその場で一番思ったのは、これライドシェアを導入することがゴールではないんです。その会議でも言いましたけど、これ社会課題の解決がゴールで、その手段がライドシェアなのであって、でそのライドシェアがもし導入したけど、例えば運転手が集まらない、乗る人が不安で誰も乗らないであれば、これは絵に描いた餅になるので、一番大事なのは今ある、ニーズやですね、逆に乗る人のニーズやドライバー、潜在的なドライバーのニーズを踏まえて制度を作らないといけないなと思いました。特に気になったのはやっぱり業務の形態ですよね。事業者がその雇用という形にするのか、業務委託という形にするのか、大変下に飛んだというか、状況がですね、フルタイムで働きたいドライバーと空いた時間に働きたいドライバーでいうと、ライドシェアでいうとドライバーのニーズ的には空いた時間で働くことを想定しているボリュームが多いというのは、おっしゃる通りかなと思いまして、そうなると今の雇用の状況で前に働いた労働時間と後ろに働いた労働時間の整合性を合わせないと、雇用とした場合それ誰がチェックすんねんとか言い出すと結構厳しくなってくるので、業務委託っていうのはその一つの手法として残しておかないといけないんじゃないかなというのは、前回話を聞いたときに結構思いましたね。そうじゃないと蓋開けて雇用やったらちょっとその要請はとかドライバーさんが思っちゃうと、誰も手を挙げない状況になったらですね、大阪万博に向けてライドシェアしました、でも全然いませんだと、多分なんで導入したんってなると思うので、必要なのはこの制度がきっちり機能すること。でそこでやっぱりこだわるべき論点は前回の会議でいろいろ出されたので、この論点をもとに近々取りまとめを示してですね、そして国の方に示していきたいと思います。わかりました。はい、次の質問をお受けします。